それでは1番をお選びいただいた方、リーディングを行っていきます。今回のテーマはお相手の今のあなたに対するお気持ちです。よろしくお願いします。では早速、トランスペアレントオラクルを使って今のあの人のお気持ち、テーマになるもの1枚とアドバイスカード1枚でもらっていきます。まずお相手の今のお気持ちとかテーマとしてもらってきているのがここですね。動いているとか移動とかを表しています。あちこち駆け巡っているようなイメージもするので、今お忙しいとか、例えば旅行に行っていたりとか遠出していたり出張しているなど動きのあるカードっていうのが入ってきているので、この方の身の回りが今バタバタしている、慌ただしいっていうのが出てきています。なので今そうですね、2人で落ち着いた時間を持ちたいんだけどなかなか取れないっていうようなお相手の今現在の状況かもしれません。このカードはね、お相手の状況を表しているので、例えば転職しているとか転職活動中とか、仕事生活がまだ落ち着いていない、または目標に向かって今一直線に向かっている途中なので、なかなか時間が割けないとか、そういうことも現れています。動いているっていうのがあるので、ここがまずテーマですね。そしてあなたに求めていることで見ていると、ここね、母性を表すカードや受け継いでいくとかっていうのも出てるので、ご家族っていうのが今回テーマかなとも思いますし、あなたに甘えたいっていう気持ちもあるんじゃないかなと思うんですよね。受け入れてほしいとか、あなたに女性性別問わずなんですが、受け入れてほしい、受け止めてほしいとか、温かく迎え入れてほしい、自分がたくさんやることがあるとかあちこち行っている中で、最後に帰ってくるのはあなたの元とか温かさっていうのを求めているんじゃないかなとも思いますし、ここ受け継いでいくもの、継承っていうのを表しているので、あなたの温かさを受け取りたいとか、そういうことがこのお相手の方からのお気持ちとして入ってるんじゃないかな。すごく優しい人とか温かい人っていうのをお相手はイメージとして持たれていると思いますね。それがあなたの魅力だというのも伝わってきます。あなたと一緒にいると安心できるとか、信頼しているとか、自分が動き回っていてもあなたはずっとここで待っていてくれるだろうとか、そうですね、温かく迎え入れてくれるだろうとか、そういうお気持ちもあるんじゃないかなと思うんですね。あとはこちらのルノルマンカードで見ていきましょう。お相手のあなたに対する印象っていうのがすごくいいですね。癒しとか健康的とかナチュラルっていうのが出てきていますので、あなたの前だと自然体の自分でいられるとか、癒しをもらっているっていうのが伝わってきますし、コミュニケーション、やり取りするのがすごく楽しいっていうのも入ってきています。今良好的な関係を築いているんじゃないかなとも思っているんじゃないかなと思いますね。そしてあなたのところなんですが、こちらの真ん中の段があなたのところですね。見ていると、今までそのお相手と長い時間をかけてゆっくりと仲良くなっていったんだとか、今の関係性になるまで時間がかかった、長い時間かけて丁寧に取り組んできたんだっていうのが伝わってきます。そしてやはりここ家のカードが真ん中に出てきているので、あなたってやっぱりお相手から見たら癒しの存在っていうのが伝わってきますし、あなた自身もこれが自分の長所とか持ち味とか、っていう風に思ってらっしゃるんじゃないかなと思うんですよね。お相手がいつも自分のところに来てくれるとか、自分の前では自然体でいるなっていうのを感じ取ってるだろうし、またあなたが自分自身が安定志向というか落ち着いて行動するタイプだと思うんですよね。派手な動きはしない、
だけどそこに誠実さや癒しっていうのが確かにここに存在しているので、それを遺憾なくお相手に届けているような状態だと思います。そしてこれから先っていうところなんですが、お相手はやっぱり自然体で今まで通りとかいつも通りとかありのままのお互いでいられるようにっていうのを目指していますし、あなたのところでは変容を表す長女のカードが出ているので、あなたの方がやっぱり変えていきたいとか、柔らかい存在でありたい、お相手の前でふんわりとした関係性を求めていたり、柔らかいとか温かいとかそういうイメージでしょうかを求めているっていう風にね、もし今変えることがあるとするんだったら柔らかく変化していきたいとか、でもやはり基盤としてはじっくりと時間を使って丁寧にっていうのが伝わってくるので、お互い自然体でいられるのがいいよねっていうところが共通点として入ってるんじゃないかなと思いますね。お相手があなたの元を訪ねていくような関係性だと思います。そして少し前はお二人にとってすごく嬉しいことがあったっていうのが入ってくるので、例えば良い出会いだった、出会いのきっかけ、出会った瞬間お互い一目惚れのようなそんなね嬉しい出会いだったりとか、また少し前にデートをしたとか嬉しいことがお互いの間にあったんだっていうのも伝わってきます。今現在なんですが、道のカードが出てるので選択っていうのがお二人の間に訪れています。さあどっちの道を行くか、または道を進んでいくのか止まるのか軌道修正するのかということで、どの方向性を目指していきましょうかっていうのが現時点でのポイントとなってきますね。これから先の未来について考えている、それはお相手が今忙しいからなのかもしれないし、出張とかで離れてしまったっていう方もいると思うので、さあこれから先の未来どうしようかっていうことでお互い考えてるんじゃないかなっていうのも考えられます。そしてこの後じゃあどうなっていくのかなっていう最終的なアドバイスカードとしてこちらの十字架のカードが入ってきています。やはりここは運命っていうのがここで出てきているので、お二人にとってこの運命どんな風に進んでいきますかっていうことを伝えてきてくれてるんじゃないかなと思います。順調に進まないこともあるだろう、だけど自分たちで目標を定めてしっかりと歩んでいきたい、そんなお二人の気持ちが見えています。そしてどんなに離れていても二人はやり取りをずっと交わしているし、落ち着く存在としてお相手はあなたを認識しているし、これから変わっていくこととしても自然の流れに沿って2人は変わっていくだろう。どんなに離れていてもつながりを感じ合えるような、そんなご縁のあるお二人なんじゃないかなっていうふうにお相手がそう思っていますし、あなたもお相手に対して同じようなお気持ちでいらっしゃるんじゃないかなとも思います。はい、ということでタロットカードで詳しくお相手の本音本心、あなたに対するお気持ちというところを見ていきます。すごくいいんですよね。自分がすごく頑張ってくるので、あなたはどうかこの頑張ってきた自分を迎えてくれて褒めてくださいとか受け入れてほしいとか、そういうことをお相手は感じています。とても温かい柔らかい色合いですよね。あなたに対して受け止めてくれる人とか、本心を言えるとか甘えられるとか、そういうねことを感じてるんじゃないかなとも思います。はい、ということで続いて見ていきましょう。タロットカードを次出していきますので、今回こちらのカードをまとめていきます。じゃあお相手の本心ってどうなんだろう、あなたに対してどういうお気持ちを持っているんだろうっていうところを見ていきます。どちらかというと変化を求めているのはあなた側っていうのが感じられますが、どうでしょう。ではタロットカードを使って見ていきます。はい、それでは見ていきます。少しカードが重なってしまうんですが説明していきましょう。いいですね、太陽のカードが入ってきています。ヌルヌマンでも出てきていましたし、タロットでも出てきているので、かなりお二人の未来、これから先すごく良いもの、明るいものになっていく。今例えば悩
悩んでいるとか、どうなっていくんだろうって思っている方も大丈夫だよっていう風にカードが後押ししてくれていますし、やはりお相手とあなたって両思いなんじゃないかなっていうのが出てきています。すでに交際をスタートしているっていう方もいるでしょうし、いやまだ交際していませんとか、相手の気持ちが分かりませんっていう方でもどうでしょう、嬉しいことがあったんじゃないかなっていうのを感じます。そしてこれから交際に向けてお相手が準備を進めているっていうのが出てきている。決定したい、決断したいっていうのが出てきています。先ほど出ていた道のカード、選択とか決断を表すんですが、今まさに決断のタイミングっていう風にお相手の中で思っているようです。それは今ここのタロットカードはあなたに対する思いなので、あなたに対してもやっぱり決めていきたい、交際したいとか、そうですね、今交際している方だったらこの関係性を長く反映させていきたいとか、長く交際していきたいということを求めているので、はい、お二人の近未来すごく順調に流れていくんじゃないかなと思います。そしてもしお相手が今お仕事忙しいとか、移動があるとか、出張とかそういうことがもしあれば、それらもお仕事も両立させていきながら、恋愛と両立させていきながらうまくやっていきたいっていうお相手のお気持ちが出てきています。あなたにとっても支えられているんだっていうのがね出てきているので、すごくお相手にとってあなたって大切な存在であるって、そして母性を感じるんですよね。もしあなたが男性であっても女性であっても受け入れてくれる温かさとか愛情っていうのをあなたから感じるんだって、そして自分もあなたと同じような波長とか相性がいいとか、そういうことを思っていて、共感できることが多いとか、共鳴し合えるとか、そういうことを感じています。同じようなものを持っていると。なので同じ価値観かな、価値観、美意識とかが一緒で、こんな風に生活したいよねとか、会話のやり取りとか、そういうことも全て相性が合うんじゃないかっていう風にお相手は見ています。なのでこのお相手、あなたのことすごく好きなんじゃないかなっていうのが出てきていますし、今それが伝わらない、いまいちよくわからないって人だとしたら、それを表に出していこうっていう風にお相手は考えていると思います。もうすでにお相手にとって何か好きっていうサインが送られてきてる気がするっていう方は、それそのまま確信に変わるような出来事が訪れると思います。今まさにね、準備していますとか、告白の準備ですねとか、プロポーズの準備をしているっていう感じがして、そしてそのお相手の動きがそのまま太陽成功へと流れていくだろうということで、このお相手の動き期待してください。あなたはただ自然体でその場にそっと寄り添ってくれているだけで、お相手は強くなれる。あなたっていう存在がいるだけで自分は強く動いていくことができるんですっていうことが伝わってきます。はい、これからそうですね、2人のバランスももともと相性もいいしうまくやっていると思うんですが、これからさらに輪をかけて仲良くなっていけるとか、いい関係になっていけるとか、そういうことが出てきています。はい、安心してください。何かお相手が心配していることとか、そういうことも出てきていないので、そして一つポイントとして押さえておきたいのがカップの5番なんですね。これは失望感を表すカード。お相手の中ではしっかりと決めていきたいっていう気持ちが強いので、それがもし当てが外れたらどうしようっていう気持ちがお相手のところで引っかかっているようですね。自分の思う通りに運ばなかったらどうしようって、すごくここ成功っていうカードが出てるから、お相手の中では成功させたいっていう気持ちも強いし、また運気的にも右肩上がりっていうのがあります。今はすごく悪いわけじゃなくて、今もいいんですけど、これからさらに良くなっていくので、この自分の期待している未来、思い描いていける通りになっていかなかったらどうしようって、そういう気持ちを抱えているところはありますよ。でもこの気持ちっていうのは払拭されていく、自分の行動で払拭されていくので、そこまでこのポイントになってこないんじゃないかなとも思うんですけど、お相手がもしうまくいかないなってことでがっかりしているとか焦っているとか、そういうことをあなたがもし感じ取った時にフォローしてあげるといいんじゃないかなっていうのも出てきています。持ち前のこのあなたの温かさとか癒しとかでお相手を受け入れてあげる、大丈夫だよ、安心してっていうことを伝えてあげると、すごくこの人落ち着くかなと思います。今このね、馬のカードっていうのが落ち着きのなさっていうのも逆に表しているんですね。活発的だけど落ち着いていないっていう状態なんです。なのでこの人の中で
それがもし過剰に働いていけば、焦りとか思った通りにいかないからまた暴走したりとか、そういうことが見られるかもしれないんですよね。今のところ全然大丈夫なんですが、もし落ち着かないなとか、この人大丈夫かな、支えてあげたいなっていうふうに思ったら、そっと手を差し伸べてあげるとか、背中を押してあげると、よりこの方動きやすくなっていくのかなとも思います。ただね、行動力がある方なので、そして責任を持って動かれていくと思うので、安心して身を任せていいんじゃないかなと出てきています。ではアドバイスカードももらっていきましょう。アドバイスカード、アートインスピレーション、こちらのオラクルカードとジプシー使って1枚ずつ出していきます。もうここにも出しているんですが、合わせて見ていきましょう。いいですね。でもね、お相手と2人で寄り添ってやってきたっていうのが出てきています。はい、太陽のような愛の輝きと充電、ここにも太陽っていうワードが出てきましたね。はい、お二人にとって温かい愛情である、愛情でね包まれているっていうこと、これを実感するんじゃないかな。信じてくださいとかではなくて、温かいものがお互いの間に流れているんだっていうのが伝わってくる、お互い感じ合えるようなことがこれから先あるんじゃないかなって、もちろん今までもあったし、これからもあるんだってことが伝わってきます。あと充電っていうのがあるので、もしね忙しくて疲れちゃったっていう時に一緒に休もうとか、そういうことを提案するといいのかなとも思います。はい、こちらがジプシーカードのところで出てきていますね。与えられるっていうのが入ってきますね。それは多分お相手なんじゃないかなと思うんです。お相手があなたから温かいものを受け取る、癒してもらうとか、そのお相手の今の状態的に、そうですね、告白を考えている、決断しようって思っている気持ちが強い、情報を集めていたりとか、どのタイミングであなたに告白しようとか、もちろんもうすでに恋人関係だっていう方もいると思うんですけど、より良い関係性とか、何か自分の中で打ち明けたいとかね、本音とか、それはとても良いことですよ。良いことをあなたにさらにお話しして、もっといい関係になっていきたいっていうお相手の気持ちがあるんですけど、そこに対してあなたからいつも温かい気持ちをもらっている、愛情をくれてありがとうっていうような言葉がお相手の方から出てくるのかもしれないなっていうのを感じます。そしていつも待っててくれてありがとねとか、だいぶ待たせてしまったねとか、そういうことも伝わってくるんですよね。確かにお互い仲良くやってきたんだけど、何かあなたが待っているとか、そうですね、ゆっくりと変わっていくのを待っているような気がします。あなたは決して焦っているわけではない、今すぐ何とかしなきゃとか、そうですね、そういうことではなくて、穏やかにゆっくりとでもいいから、より良い関係性になっていくといいなとかね、そういうことを感じていると思うんですよね。その温かい気持ちとか、どっしりと構えている姿、姿勢っていうのがお相手にも良い感じで伝わっていってるんですね。あなたを見ていると心が落ち着くとか、癒されるっていうのが入ってくる。温かい、やっぱりね、温かい黄色み、暖色なので温かさっていうのが伝わってきます。そして好転アドバイス、そしてこちらのカードもね、このカードもやっぱり太陽が描かれていますね。夜明けのカードです。これから新しい始まりが生まれていくんだよって、太陽がすごく入ってきていて、輝かしい未来とか、今やろうとしていること、お互い目標に掲げていることとかはうまく流れていきますよとか、そうですね、さらに自信持てるような出来事があるだろうって嬉しいことですね。手を取り合って輝かしい未来を歩んでいこうとか、そういうことも伝わってきます。そしてね、ここまで太陽のカードが多いので、ぜひ日光浴してみてください。今寒い時期に入ってきました。朝日出ている時に朝日を浴びたりとか、日中少しだけ日の光を浴びて太陽のエネルギーをもらうのもいいと思います。夜明けっていうのもあるので、今まで先が見えないなと思っていることがあっても、ここは未来明るい方に開けていきますということ。
そしてアドバイスカード、あなたが悪いんじゃないよっていうことで、自分自身を温めてあげてって、またお相手をぎゅっと抱きしめてあげているあなたの姿っていうのがやっぱりね、見えるんですよね。すごく美しくて優しくて癒しの存在。あなたの前ではお相手は赤ちゃんのように、まるでね、赤ちゃんのようにあなたに甘えられるし、だからこそ自分が強くいられるんだっていうことで、程よいバランスでお互い支え合って甘え合っているような関係性、相性がいいっていうのが伝わってきます。そしてここであなたが悪いんじゃないっていう言葉が出ているので、もし自分自身を責めてしまうようなことがあったりとか、例えばお相手がうまくいかなくて落ち込んでるのを見て、私のせいなのかなとか、私がもうちょっと力添えできたらよかったのになとか、自分のせいにしてしまうような癖がある方っていうのは、そこを取り除いていきましょう。お相手はあなたに温かさとか受け入れてもらっているこの喜びっていうのを感じているので、そのままのあなたでいてくださいっていうことね。そしてやっぱりこちらとても良いカードが出てきていますね。このカード、愛情を持ってその愛情をあなたに届けていくっていう、そう理想をまさに叶えていくっていうね、そういうのもアドバイスカードで出ているので、お二人にとっての未来、思い描いていることがこれから実現していくっていう、そんな流れになっています。そしてアドバイスカードからもらっているこの数字、トランプの数字をラッキーナンバーとしてお受け取りください。11です。11がラッキーナンバーなので、11月とか11日とか11時っていうね、11っていうのがラッキーナンバーです。はい、とても良い流れになっていくので、楽しみにしていてもすごくいいんじゃないかなと思いますね。さあ、これから愛の始まりがもう間もなくやってきていますということで、こちらお選びいただいたオラクルカードからのメッセージをもらっていきます。こちらはフォクシー・ブラウンっていうアーティストのカードで、こちらは姿勢を表しています。はい、あなたのその姿勢はどこに向かっていますかっていうことですね。このフォクシー・ブラウンのカードが示すのは、あなたが放つ強い自信とその揺るがない姿勢です。そのあなたの存在感は周りにも、そしてお相手にも良い影響を与えています。凛とした姿勢でいることは、あなたの価値を高めて周りにも良い影響を与えていくことでしょう。ただ、時には柔軟さも大切です。謙虚さを少し加えることで、新しい視点が開けたり、意外なチャンスに恵まれたりするかもしれません。自分を信じる力と周りへの配慮のバランスを意識することで、さらに多くの人々に愛されて、そしてお相手により多く愛され、多くの成功を手にすることができるでしょう。そう、成功っていうカードがすごくたくさん入ってきたので、今あなたが理想に掲げていることは成功へと流れていきますし、自分に自信を持つこと、もうすでに温かさっていうのがあなたの中である。そして凛とした姿勢も持っている。この両方を大切にしていきながら、ここですね、柔軟性を表すカードも近未来で出てきていたので、お相手とのバランスも自然と取れていくとか、自分自身の中でも周りに配慮するバランス感覚とか調和とか、そういうものもおのずと自然とより深まっていきますので、このままのあなたでいいよっていう風にカードが背中を押してくれています。どこか悪いことあるんじゃないかとか、直さなきゃとか、そういうことを考えずに今のあなたのままでいてくださいと。そしてあとね、周りに感謝する気持ちとか、周りお相手を思いやる気持ち、そのまま持ち続けていくと、より多くの成功を引き寄せることができますというカードの流れになっていました。今回はお相手の今の気持ち、そしてお二人の恋の近未来について見ていきました。良いことがすごくたくさんありそうな流れとなっていました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、お相手の今のあなたに対するお気持ち、2人の恋の近未来について見ていきます。よろしくお願いします。はい、それではトランスペアレントオラクルカード、そしてその他のカードを使ってお二人の恋の近未来見ていきます。よろしくお願いします。ではまずシャッフルしていきます。
はい、それでは見ていきます。こちらまずルノルマンカードでお二人の流れですね、恋の流れっていうのを見ています。お気持ちの動きだったり変化っていうのを見ているんですが、そうですね、そのあなた自身のところを見ていくのがこの真ん中の段になるんですね。そして道というのは決断とか分岐点を表しています。そしてクローバーのカード、幸せ、幸運、ラッキーチャンスで、魔法の杖っていうのがそれを解決する力とか、あとは転機、ミラクルなどを表していますね。奇跡の力とか。なのであなたのところを全般的に見ていくと、自分自身で決めたことが幸せの方へ結果としてね流れていってほしいなっていうようなお気持ちが高まっているし、やっぱりお二人の恋のテーマとしてはここの真ん中のクローバーのカードで見ていきたいので、幸せとか転機、ラッキーチャンス、好転していくっていうのがお二人の間の共通点かなと思いますね。日々のやり取りだったりとか、または二人の仲がもっと進展するとか、良い方向に流れていってほしいなっていうことが出てきています。そして同じく共通認識としてテーマとして出ているのが安定感なんですね。お二人の仲をもっとしっかりと固定させたいとか、仲を育んでいきたい、より信頼関係を育んでいきたいとか、そういうことが今回お二人のテーマになっています。最終的なアドバイスカードが長女のカードで、これは変容、美しく変わっていくっていうことを表しているので、あなたが求めている通りの変化とか行動に起こす力、変わっていくエネルギーっていうのをうまく使って、お二人の関係性がより強固なものになっていくんじゃないかなっていうのも現れています。お相手なんですが、あなたに対して魅力を感じているっていうのが伝わってきます。それは多分恋愛的な感情を持たれているんじゃないかなとも思いますし、今あなたに自分の気持ちを伝えたいっていうのを出てるんですよね。自分の気持ち、または行動として何かあなたに分かりやすいように届けていきたいものがある、伝えたい、打ち明けたいとか、そういうことが出てきています。それは決してその2人の仲が離れるようなことではなくて、より強固なもの、安定したもの、より信頼し合えるようなものにしていきたいっていうのがお相手の中の本音なんですよね。例えばお仕事つながりの方もいるかもしれない。その関係性からプライベートな仲に進展させていきたいっていうのがお相手のお気持ちとして出ていますし、あなたの中でも決断があったので、ちょっと前に決断したようなことがあったんじゃないかな、自分の幸せをつかみ取ろうって決めたことがあるんじゃないかなっていうふうに見ることができますね。そしてお相手のテーマとして今ここに出しているカードなんですが、やっぱりここね、その確実に堅実にとか、そういうことが出ています。地のカードなので、そうですね、真面目な交際だったりとか、安定志向でかつマイペースに進んでいきたいとか、基盤をしっかりとしてから変わっていきたい、変化していきたいっていうことがある。そしてあなたに触れたいとかっていうことも入ってくるんですね。実際に手と手を取り合って歩んでいきたい、手をつなぎたいとか、肩を抱きたいとか、そのボディタッチっていうのも入ってきます。実際に確かめたい、どんな柔らかい肌をしてるんだろうかとか、どんな肩幅なんだろうとかね、手を握った感触はどんなのかなとか、そういうことも、妄想されているところがありますよ。そして受け取るっていうカードも入っていますね。Say Yesっていうことで、渡したいものがあるんじゃないかなって、受け取るのがあなた側で、お相手があなたに差し出したいものがある。何かといったら手紙とかですね、自分のお気持ちなんですよ。それがメールとか LINE とかで届いてくるかもしれないし、実際にこの贈り物として花束とか誕生日プレゼントとかと一緒に自分の気持ちを伝えるとかかもしれません。嬉しいことをあなたに伝えたいとか、お祝いしたいっていうのが入ってきます。はい。
近々誕生日が近いとかお祝い事が近い方もいるかもしれません。期待してくださいっていう風に出てきています。お祝いして自分の気持ちを伝えるとか、そういうことも入っていますね。そしてここね、ハピネス、幸福のカードが入っている。あなたと幸せで包まれたいとか、幸せを2人で分かち合っていきたい、自分1人だと感じられなかったことを2人だったら感じられるよねって、そういうのを思っているっていうことで、かなりあなたに対して好意的に見てるんじゃないかなっていう風に読みますね。はい、これから育んでいきたいことがあるとか、約束したいデートの約束とかですね、嬉しいことお話ししたいとか、そういうことがお相手の中で入っています。そしてやっぱりあなたに触れたいっていうのが入ってくるので、早くお近づきになりたいなとか、実際に顔を合わせてお話ししたいなだったりとか、そうですね、会いたいなっていうのが伝わってきます。お誘いもあるんじゃないかなっていうふうに見ていますね。はい、お相手の方からも動きというのはもちろんあるんですが、あなたの方も待ってるだけじゃなくて、自分で変化をしていこう、何かね変容していこうっていう気持ちが強い。それは自分が決めて動こうって思ったからだっていうのが伝わってくるので、あなたの決めて動いたことがこれからさらに幸運を引き寄せていくだろうっていうのがカードからのメッセージで入ってきています。ではタロットカードを使ってお相手のあなたに対するお気持ちを深掘りしていきます。はい、では見ていきます。カードの上に重ねてしまう形になってしまうので少し見えづらいかもしれないんですが、そうですね、幸福感、カップの10っていうのが出てきていること、あなたと幸せに包まれたいとか、あとそうですね、なかなか2人きりになれないのかなっていう感じがしました。お相手とあなたがだから2人きりになりたいなっていう気持ちも持ちながらも、でもこのチームとか家族とか周りの人っていうのをお相手かなり配慮しているなっていうところがあります。2人きりになれないんだけど、このチームも大切なんだよねって、あなたと自分と、そして2人を取り囲むこの環境っていうのも大切にしていきたいなって、そういうことをね考えていると思います。で、もう一点気になるのが健康面です。お相手かなと思うんですが、何か心身のバランスが崩れているような気がしました。こちらのカードも、地のカードなんですが、肉体とか健康面とかも同様に同じような意味で表しているので、健康的なこと、体のこととか、そうですねがどうだろう、これから少し不安材料として入ってくるかもしれません。で、そういう時にあなたの支えが必要だっていうのが入ってきているので、気になることは2点ですね。なかなか2人きりになれないことだけど、今の周りの環境っていうのも、どうしてもね大切に思っていかなきゃ、バランス取っていかなきゃっていうところがあるので、みんなでいるこの環境って、ネットワーク、チームワーク、コミュニケーション、団体とかグループとか、そういうのも大切にしたいって思う気持ちと、2人きりになりたいと思うこと、もう一個が体調面ですね。お相手が思うように動けていないで、自分の気持ちを伝えていきたいっていう気持ち持っていきながらも、あなたに恋愛感情を持ちながらも、それをどのタイミングで伝えていこうかなとか、しっかりしたものとかお仕事関係からプライベートの中に持っていきたいんだけど、それをどうやって伝えようかとか、どのタイミングでプライベートの中に持っていこうかっていうことを考えていますね。決して簡単に2人きりになれないような環境なんじゃないかなと思うんですね。ただし、あなたとは2人きりになりたいとか、恋愛関係になりたいとか、仲良くなりたいとか、前向きに考えているんですね。そうですね、自分の体調面だったりとか、なかなか2人きりになれないっていうところが、うまく2人の恋愛がスムーズに流れていかない原因として入ってきていますね。あなたに届けていきたいんだけど、
例えばお仕事の関係性もやっぱり捨てきれない、切り捨てて考えることできないしとか、そういうことを考えています。お相手が表面的に見せている顔と、実は内心心配していたりとか悩んでいることがありそうなんですよね。やっぱり自分自身が思うように動けていないことだったり、これから近未来もなかなか動きづらい、体調がちょっと苦しい、肉体的に疲労感を感じるとか、不調を感じているっていうのもあるし、心のバランスが少しね崩れているっていうこともお相手の方で出てきているんですね。なので支えてほしいっていう気持ちが出てきています。あなたに支えてほしい。だけど自分の伝えたいっていうことはやはりあなたに伝えていきたいんだよねって、そういう気持ちもあるから、少しもどかしさっていうのを今感じますね。お相手のところでうまくやっている。だけどそれは決して二人きりでラブラブイチャイチャできるような関係ではなくて、またそういうチャンスもなかなか巡ってこないっていうのがね出てきていますね。だけど今の関係性も大事にしたいんだっていうことは伝わってきています。そしてこれから先お相手の体調が回復していったりとか、二人きりになるチャンスを作っていくと思うので、お相手がその時にお相手が伝えたいことを伝えてくるんじゃないかな。あと連絡先知りませんっていう方、プライベートとしてまだやり取りしていませんっていう方は、そのプライベートとしてまずお食事行きませんかとか、連絡ですよね。LINE を交換してプライベートの中に持っていくとか、そういう進展っていうのはあると思います。お相手の方からのお誘いですね、お声掛けがあると思います。ただし今すぐじゃあ動けるのかって言ったら、今すぐこの LINE 交換してくださいとかデートしてくださいっていう風に切り出していけないことがあるよっていうのは出てきているんですね。気持ちはあれど不調を抱えているっていうのが出てきているので、これを取り除いていけばここから流れはスムーズに流れていくんじゃないかっていうのが出てきています。そしてあなたにももう間もなく嬉しいお知らせが届いてくると思う。そしてお相手がどうやって伝えようかってことを今考えているので、タイミングだったりとか時間帯とか、あといつ二人きりになるかとか、そういうタイミングですね。やっぱり、そこにかかってるんじゃないかなとも思います。ではオラクルカードとジプシーで1枚ずつアドバイスカードをもらっていって、失礼しました、1枚ずつアドバイスカードをもらっていって、そしてより良い未来になっていくためにっていうアドバイスもらっていこうと思います。まずジプシーの方ですね、こちらです。忍び足っていうね、そういうカードですね。ひっそりと潜り込んでいくと言いますか、あなたの心に。なので中にはそのみんなの前で見せるお相手とあなたではなくて、二人きりになった時にまたこの親密な関係性とか、二人にしかわからないような秘密にしようとか、会社の中では会社の付き合いとして、でプライベートはプライベートとしてやりましょうとか、そういうことで進んでいくのかもしれませんし、なんかみんなに知られないように2人の仲を育んでいくっていうようなのが入ってくるかもしれません。アドバイスカード、シンクロシニティのカードです。これチャンスが巡ってくるとか、不思議な感覚、そのシンクロするってことだから共鳴し合ったりとか、偶然が重なっていくってことが出てくるので、やっぱりチャンスがこれから訪れてくる可能性が高いんじゃないかなっていうふうに思います。必要なタイミングが巡ってくるので、今は焦らず、そのタイミングを待ってくださいっていうことも言われているかもしれません。そしてこちらトランプ、アドバイスカードのトランプからラッキーナンバーをもらっていきます。ラッキーナンバーは9です。9日とか9時、19日など、この9のつくタイミングを参考にしてください。そしてこちらは悩みがありますね。心配しないでって、タイミングはちゃんと正しい時にやってくる、必然ですね。必然的にやってきます。しかるべきタイミングでやってくるので、今は心配したりとか焦ることなく、自分を責めすぎることなく、ゆったりとした気持ちで構えてください。そしてもう一つ、全ては一つですね。
やはり全ては一つになっていくためのそのタイミングっていうのがこれからちゃんと必然的に訪れてくるのでっていう風に、このカードがねやっぱり伝えてきてくれていますね。心配に思わないでって。そしてもしお相手が心配不安っていうことを表に出した時、あなたに打ち明けた時っていうのは、あなたは包み込んでいくと思うんですよね。お相手に大丈夫だよって手を差し伸べたりとか、2人で乗り越えていこうねとか、優しさっていうのがお相手の方に伝えることができるので、その優しさがお相手を支えているんだっていうことも伝わってきます。お互いが、心配しすぎてしまうような傾向が出てきやすい時なので、今のがねそういう時なので、なぜかといったらうまくいかない、タイミングが合わないからって二人きりなかなかなれないとか、時間が噛み合わないとか、そういうことが今起きているんだけれども、でも叱るべき時に叱るべきタイミングで必要な言葉がお互いから出てくるからねっていうことがメッセージとして入ってきます。そしてこちらサラマンダーのカードなんですね。火のエネルギーを持つカードです。そしてこのカードからのメッセージというのが、ここが変容を表していますね。そして強さも表しています。その変容っていうのがどんな風に変わっていきたいのかとか、何を打ち消したいのかとか、例えば心配に思っちゃうところを吹き飛ばしていきたい、悩みを解消させていきたいとか、2人が一つになっていくために、ここですね、一つになっていくためにどうすればいいのかっていう道筋をしっかりと定めたいとか、お相手を支える気持ちを持っていきたい、強く持っていきたいとかね、そのあなたの信念や思い、願いに向かって動いていくっていうのもアドバイスとして入っていますし、ここは活発的エネルギーっていうのも表しているので、自分の持っているエネルギーをどう表に出していくのかとか、そういうことでもう一度見てみてくださいっていうふうに言われています。どんなふうに自分のエネルギーを活用していくのかっていうことですね。悩み事があるんだったら吹き飛ばしていくし、そしてお相手を支えたいっていうふうに今思っているんだったら、支える方にエネルギーを割いていくし、あなたの優しい気持ちっていうのがお相手の不安を解消させるんだっていうことで、そこをねしっかりと受け止めてくださいって、今このメッセージをあなたの胸に刻んでくださいっていう風にカードから背中を押してくれるメッセージが入ってきました。大丈夫、すべては必要なタイミングでやってきますということで、そしてお選びいただいたイブというアーティストのカードからはチェンジ、変化ですね。メッセージをもらっていきましょう。このカードは変化と新しい始まりへの力強いサポートを示しています。変化に対する不安があるかもしれませんが、それは成長のサインです。今のあなたには心を弾ませる新しい可能性が広がっています。小さな一歩でも構いません。自分を信じて進んでいけば必ず道は開いていくでしょう。今この瞬間が変わる時ですと感じてください。あなたが選ぶ道にはきっと新しい喜びや発見が待っています。変化受け入れていきましょうっていうことで、このイブのカードをもらっていきました。ぜひこのメッセージもお受け取りください。今回はお相手の今のあなたに対するお気持ちと2人の恋の近未来について見ていきました。いずれタイミングが合えばお相手のお気持ちを聞く、何かしらのお誘いをもらうとか、お相手がどう思ってるのかっていうのを知る機会がやってきますので、そのために今心配を手放してください。お二人の未来がより良いものになっていきますように応援しています。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマはお相手の今のあなたに対するお気持ちと2人の恋の近未来について見ていきます。よろしくお願いします。では様々なカードをこれから展開していってお二人の恋の近未来見ていきます。よろしくお願いします。
はい、それでは見ていきます。まずこちらが日没のカード、そしてあなたのままでいいんだよっていうのとモチベーションを表すカードです。ここから2人の恋の流れ、気持ちの変化っていうのを見ていきます。まずその上の段がお相手を表していて、真ん中があなたです。下がアドバイスカードなんですが、上の段を見ているとハート、手紙、星ということで、お相手好きだっていうのが入ってきますね。輝かしい明日を待っているとか、良い結果を期待しているとか、あなたに対して愛情っていうカードが出てきているので、まさに本命であるとか、あなたにこの愛を伝えていきたい、愛している、ときめいているっていうのが出てきています。すでに今交際しているって方だとしたら、このお相手の愛は純愛で、それをずっとあなたと育んでいきたいんだっていうね、キラキラしているものっていうのが伝わってくるんですね。そして私が今ここで感じるのが、お相手の状態ではなくて、あなたの状態が気になるなと思いました。あなたのままでいいんだよっていう風にお相手が言ってきてくれてるんですけど、そこに対して今あなたが不調を感じているとか、恋愛に対して前向きになれない何かがあるような気がしたんですよね。それはその後からタロットでも見ていくんですけど、まずその真ん中の段を見ていきましょう。まずハリネズミっていうのがストレスを表しています。または損失っていうのを表しているので、あなたの中で今現在何か失っているような気持ちだったり、ストレスがかかっているっていうのが入ってくるんですね。それは対お相手ではないんじゃないかなと思うんです。お相手すごく良いカードの並びが出てきていて、例えばお相手との間に不和を生じているとか、喧嘩しているとかだとしたら、お相手の方にも何かしらその喧嘩のようなねカードが入ってくると思うので、お相手のことではないことで、ご家族のことだったりとか、仕事の関係っていうのも入ってくるかもしれないですね。ストレスを感じているんだっていうあなたの現状が入ってくるので、そこが少し気がかりだなって思ったこと。そして月のカードっていうのはこの、ティータイムルノルマンカードの場合は、これはそのロマンチックなことではなくて、人気とか良い兆しっていうのを表している、または感情っていうのを表しているので、今ストレスに感じていることもこれから良い方向になっていくだろう。ストレスから解放されて、ようやく落ち着けるとか楽になれるっていうのが入ってくるかなと思うんですね。そしてお子さんのカードが入っていて、ありのままの自分でいられないっていうことをこの3枚から感じたんですよね。自分を抑えなきゃいけないとか、自分らしく振る舞いたいのにとか、または自分に不調を感じていて今気持ちが落ちているような状態、または恋愛に対してそうですね、自分の中で抱えているものがあってうまくそれを表現できないとか、そういうことを感じます。そうですね、お相手と確かな愛情っていうのを本当に自分が育んでいけるんだろうかっていうことで考えているかもしれないし、今のこの友人関係から恋愛関係になっていけるんだろうかって、一歩踏み出していけるんだろうかっていうことで、自分が変わることへの不安っていうのが、感じられるかなとも思います。これから先の未来に対する不安っていうのを感じるんですよね。未来っていうのを考えた時に、お相手からのこの愛情を受け取っていいのかどうかとか、そういうことで悩んでいる方もいるかもしれません。愛について悩んでいる、愛そのものですね、恋愛関係そのものについて悩んでいる、そのお相手との間でどうこうではなくて、あなたの中の恋愛観だったりとか、今まで培ってきた経験してきた中で、果たしてこれから先の未来、自分はお相手と恋愛関係になった時に、お相手に何かしてあげられることが自分にはあるんだろうかとか、そういうことを感じているかもしれませんね。そして変わっていくのが少し怖いなとか、それは悪い変化を迎えたくないっていう恐れがあるんですよね。なので自分の方から動いていって、それが悪い風に、なっていったら嫌だなっていう気持ちもあるんですね。夜を迎えるのが怖いだったりとかもするかもしれません。表現するとそうかなとも思いますね。あなたのままでいいんだよっていう風にお相手が伝えてきてくれてる、ありのままのあなたを見せてほしいとか、本音を知りたいっていうことかもしれないんですね。
何かをスタートするためにっていうことで、あなたが今気がかりになっていることがあるんじゃないかなと思いました。ではタロットカードを使ってお相手のあなたに対するお気持ち深掘りしていきます。はい、見ていきます。カードの上にカードを重ねてしまっているので少し見えづらいなって思われるかもしれませんが、申し訳ありません。そうですね。まずあなた自身が悩んでいるっていうのがここに入ってきているので、ソードの9ですね。自責の念に駆られていたりとか、全ては自分が悪いんじゃないかとか、自分が答えきれない、それは自分が悪いんじゃないかっていうふうに思っているということ、そしてそれがお相手に、衝撃を与えているということですね。ちょっとジプシーカードを使ってあなたのところにカード1枚出すことと、お相手のところにも1枚出していきます。いや、ラブですね。お相手ね、ハートのカードも出てきていたので、あなたとこの恋愛関係とかに、そうですね、やっぱりそのままですよね。愛しているとか、あなたに愛を伝えたいとか、そういうことが出てきているんですが、その一方であなたが答えられないというのが出てるんですよね。あなたを射止めたいとか、そうお相手の中ではこの愛を進めていきたいんだけれども、あなたはどうなんだろうっていうところで、これを見ていくと、ここね、そうですね、立場的なものがあるのかもしれません。役職を持たれていたり、またはあなたがみんなに対して平等に接していかなきゃいけないとか、そうですね、その恋愛したいんだけどできない何かっていうのがやっぱりあるみたいですね。立場とかではなくて、背負っているものがあるとか、あと自分はこういう風にしなきゃいけないからとか、どこか自分の中でこう決めてしまってる。その聖職者っていうのは恋愛、結婚ができないんですよ。なのであなたの中で結婚っていうのを視野に入れた時に、自分ではね足らないんじゃないかと、お相手のね希望には自分では役不足なんじゃないかとか、自分は結婚できない何かっていうのを抱えていたりとかするんじゃないかっていうことで、お相手からのお気持ち向けられてすごく嬉しいんだけど、責任を果たしていくっていうことも含めて、そしてお相手との未来、お相手から結婚を望まれた時にそれに応えられるかどうかっていうことで不安に思っていたりとかするのかもしれません。聖職者は結婚できないので、結婚がタブーとされていたんですね。その昔の時代なんですが、なのであなたがしきたりにとらわれていたりとか、昔起きた出来事に関して決まってしまっているものがあって、いまいち結婚に踏み切れないとか、恋愛に踏み切れないとか、そういうことがあるのかもしれない。なのでそれをお相手がどう受け止めてくれるんだろう。怖いですよね。その自分も怖いし、そんな自分でもいいよっていうふうにお相手が言ってくれるのかどうかっていうのも不安だし、たとえお相手がそんなあなたでもいいんだよって、2人で始めていこう、恋愛していこうよっていうふうに持ちかけてくれたとしても、いずれどっかでお相手と喧嘩しちゃって、やっぱりこの恋愛ダメだねって、やっぱりまたダメだったんだっていうふうに思う、そんなふうになるのが怖いなっていうところで、恋愛に一歩踏み出せないってことがあるのかもしれないなというふうに思いました。お相手の現状タワーのカードも出てきていたので、何かあったのかなっていうふうに思ったんですけど、やっぱりあなたに愛を伝えていきたいんだけれども、あなたの方で拒絶とまではいかないんですが、やっぱりこう恐れですよね。自分にどこまでそのお相手の期待に応えていけるんだろうとか、そうですね、未来を奏でていけるのかなとかね、そういうことに対してお相手と喧嘩するのが怖いとか、恋愛関係になってそれは
その生涯を添い遂げていけるんだろうかとか、自分にそれができるんだろうかってことをすごく考えていて、それをお相手にも伝えたことがあるんじゃないのかなとも思いました。例えばあなたの現状を知ってるのかもしれない、過去起きたこととか、あなたが考えていることをお相手が知ってるのかもしれないし、あなたが打ち明けたのかもしれないし、それでお相手の方ではそうですね、あなたのことを知っていて、それでもかつこの愛情を育んでいきたいっていうラブのカードが出てる、愛のカードが出てるから、やっぱりね、これから恋愛関係になっていきたいんだけど、お相手の方がなかなか進んでいけなくて苦しくなっていくかなっていうのが出てきています。イエスって言ってもらえなくてっていうことで、失恋するような気持ちになるっていうことですね。すごく嬉しいことなんですね。お相手に愛情を向けられてるのですごく嬉しいんだけど、だからこそ自分が応えていけるんだろうかとか、抱えてるものが大きいなっていう風に感じました。何があってもあなたに寄り添っていきたいとか、2人で乗り越えていきたいっていうようなお相手のお気持ちっていうのが出てるんですけど、ここが今嬉しいけど私はっていう風なところが出てるので、お相手がうまく進んでいかないなっていうようなお気持ちが出てますね。だからといってお相手があなたを嫌いになるとか、そういうことは出ていない。お相手の中でやはりこの痛みっていうのは伴ってくるんですよね。早く何とかしたいとか、早く恋愛関係になっていきたいっていうこの自分の気持ちと、今ちょっと時間をかけて考えたいとか、自分に自信が欲しいと思っているあなたとの間にギャップを感じていて、ちょっと苦しくなっていくなっていうお相手の気持ちの変化っていうのが見えます。今のままだと満足いかない、例えば友達関係とかお仕事の関係とかなのかもしれないですね。そこから恋愛関係になっていきたいんだけど、なんかあなたの方では囚われていることがあると、それはこの過去のトラウマだったら、このお相手がそこに関与することもできないし、どこまで立ち入っていけばいいんだろうってことで、お相手の中で結構悩んでしまうようなところもあって、本心としてはやっぱり2人で乗り越えていきたいよねっていうところがあるから、お相手の深い愛情っていうのは変わらない。あなたと過ごした時間が忘れられないとか、そういうことも考えていますし、感じてるしね。今の生活よりもいいものにしていきたい。だけどあなたを落ち込ませるようなこととか、そうですね、そういうあなたをがっかりさせるような気持ちにはさせたくないし、これ以上落ち込ませるようなことにはしたくないな、またお互いがね傷つき合うようなことはしたくないなっていうことが出てきています。そして、カップの5とかソードの5が出てきているので、あなたの中では変化していっても悪い変化にはなりたくない。喧嘩したりとかがっかりしたりとか、期待外れだっていうふうに思われたりとか、自分が思うようなことになりたくないってことで強く出てきていますし、お相手の方はあなたを自分が愛していますっていうことを連呼するたびにあなたの重荷になっていくんじゃないかってことをうすうす感じていて、それを実感するのが怖いっていうのもあるから、少しこの間ね、うまく調和を取っていくのが難しくなってくるなっていうところがあります。気持ちの問題とか、過去に起きたことっていうのも関わってくるので、どうしたらいいのかなっていうのをアドバイスカードでもらっていきましょう。抱えているものがどんなものなのかっていうことにもよるんですが、あなたの中ではやはり過去に起きたことっていうのも関わってくるんじゃないかなと思うんですね。恋愛に一歩踏み出せない何かっていうのを持ってらっしゃるような気がします。そしてレノルマンカードを少し出していきましょう。失礼しました。もう一度切り直していきます。そうですね、ソードの5番、対立とか勝敗を表すカードなので、例えば2人が恋愛関係になった時に傷つけてしまう人がいるのではないかとか、誰かのことに配慮していきながら恋愛を進めていくのかとか、そういうところも関係してくるかもしれません。まず2
2人の近未来、恋の近未来についてのアドバイスカード、そしてあなた自身に対するアドバイスカードをもらっていきます。でここを伏せているカードが恋の近未来に対するアドバイスカードです。まずあなた自身に対してのアドバイスカード、オーラのメンテナンス。今一度ね、自分自身のオーラを調整しましょうっていうことですよね。心のバランス、心身のバランスを整えるってことです。メンテナンスなので、そうですね、何か不調を抱えていたりするのかもしれないっていうか、そうですよね。やはりこのトラウマを解決するのはなかなか難しいとは思うんですが、お相手の愛情を受け取ってみてもいいのではないかなというふうに感じます。お相手がね、そのハートやラブっていうカードを出しているので、あなたを求めているっていうことですね。今あなた自身の不調をもう一度見直して回復させる時っていうのがアドバイスカードで入ってきています。そしてこちらのカードですね、このカードっていうのが嫉妬を表しています。過去に起きたこととか、自分自身が嫉妬する自分になるのが嫌だとかね、独占欲が湧いてきたりとか、恋愛関係になるとどうしても異性関係、その異性のお友達とか、この好きなお相手だったり、あなたの周りにいる異性の問題、関係性っていうのがどうしても入ってくるので、そこがすごく気になってしまうというあなたが出てくるかもしれないですね。お相手もそうかもしれないですね。なのでもう一度人間関係を見直すことだったりとか、お相手と恋愛関係を進めていく上で、あなたが気になるような存在がいるんじゃないかなと思います。気にかけている人、それは嫉妬だけではなくて、自分が例えば守るべき存在だったりとか、気にかけていかなければいけない存在がいるだったりとか、またはね、ライバルの存在ってことも表していると思うので、ここのあたりをもう少し自分の中で整理したいなっていうこともそうだし、お相手と恋愛関係になるんだったらお互いの異性関係を整理して自分たちだけの世界にしていきたいなっていうような気持ちもあると思うんですね。まずはこのあたり、もしそれがその異性関係であればお互い整理していくことで、ここはあなたの悩みから抜け出すきっかけになっていくんですが、逆にあなたが注意して見ておかなければいけない存在とか、守り抜いていかなきゃいけないっていう存在がもしいらっしゃるのであれば、ここの守るべき存在とお相手との恋愛関係とどうやってうまく全体的にね進めていこうかってことで悩んでるかもしれないので、ここはお相手とじっくりと話し合ってお互いのケア、メンテナンスに努めていきましょうっていうことも入っているかもしれません。そして恋の近未来としてのメッセージです。人と違う独自の幸せの価値観を見つけていきましょう。周りと同じじゃなくてもいいですよって、あなたの痛みはあなたのものだし、お相手にも痛みがあってそれはお相手のものだし、その2人の痛みを分かち合ってもいいし、周りと違うような歩み方をするような恋愛になるかもしれないけど、それでいいんだよっていうふうにこのカードが伝えてきてくれています。そしてこちらのカードは2人にとって試練になるようなことをこれからあるだろうって、だけどもそれをお互いの知恵を使って乗り越えていくんだっていうことを表しています。賢者のカードですね。2人で知恵を出し合いながら乗り越えていく、困難を乗り越えていく、試練だっていう風に感じていることやトラウマだって感じていることがあるんだけど、周りと違うとかね、自分が違うとか2人の関係性が違うと思うことがある。それがそのトラウマ、乗り越えるべき障害だったりするんですが、それは2人の知恵を出し合って乗り越えていくんだっていうことが言われています。今乗り越える時ですよ。決して乗り越えられなくはない、乗り越えられるからこそ出てきているものであって、これはね、賢く立ち向かっていきましょう。時々自分自身の心を見つめ直していきながら、そしてこれも賢者っていうカードで聖職者のカードも出ているので、人に何かを教えたり相談に乗ったりとかするようなメンター的な存在が近くにいるとか、または守るべき存在が近くにいるだったりとか、あなた自身が誰かを導き引っ張っていくような立場なのかもしれません。それを受け入れていきながら、お互いの幸せ、お互い
オリジナリティですね。周りと違うだけどいいんだよっていうことね。周りに合わせなきゃいけないとか比べる必要はありませんということ。そして挑戦していきましょうっていう可愛いピンクのカードが出ていますね。チャレンジ。そしてこちらですね。運命的なものをお相手に感じていますよねって。お相手の愛情を受け止めるのが不安だったりするかもしれない。いつか途切れてしまうんじゃないか。このつながりがね、いずれ不安なものになっていくのが怖い。でもその怖いっていう気持ちを乗り越えることが2人の力でできますから、あなた一人では乗り越えられないと思っているものは2人の力で乗り越えることができるから、このつながりを信じてください。お相手の愛情を受け止めてください。時には喧嘩してしまうことや対立してしまうこと、周りとうまくいかないこともあるだろうって。でもそういう時でも何度も話し合いを重ねてお互い向き合っていくからこそ、仲直りしたりとか、周りとどうやったらうまくいくのかなってことをお互い感じ合ったりとか、そうですね、どんな変化があっても2人で乗り越えていきましょうって、それがお相手が望んでいることだし、あなたがそれに乗っかっていけばうまくことが運んでいくんじゃないかっていうメッセージが入ってきています。つながりを信じて一歩踏み出してみてください。知らないことや未来、先どうなっていくのかっていうのは怖いものでもあります。怖さがあってもいいので、あなたが挑戦したい、一歩踏み出したいと思っていること、怖さを抱えてでもいいから抱えながら進んでみてください。大丈夫。あなたが一歩踏み出すことで、周りもそしてお相手もあなたに寄り添っていくっていう気持ちが出てきているので、あなたが自分の怖いって思っていることを乗り越える時が今やってきています。それがあなたにとっての挑戦はね、人生の中で何度も訪れてきます。今までダメだったって思うことも、このお相手とだったら乗り越えていけるんじゃないかってことをあなたも感じてるんじゃないんでしょうかっていうのがカードからのメッセージで入ってきてるんですね。あなたとお相手のつながりを表すカードも出ています。またこちらのトランプからはラッキーナンバーも出しています。ラッキーナンバーは2です。2人で乗り越えていく2月、2のつく日にち、2のつく時間なども参考にしてください。2がラッキーナンバーです。そしてこの人と違う独自の幸せの価値観っていうのはガイドブックからもらっていきます。人との違いを恐れないで、あなたの魅力は唯一無二のものであり、あなた独自の幸せの価値観を生み出します。カードのワードは人との違いを愛する、あなたの魅力、唯一無二、オリジナリティ、独自、個性的、幸せの価値観です。メッセージは、あなた独自の魅力は唯一無二のものです。人との違いこそ魅力でもあります。人と同じではないことを恐れることはありません。独自の幸せの価値観に自信を持ちましょう。独自の価値観、独自の人生観、独自の充実感でいいのです。あなたの幸せはあなたが決めることなのです。幸せに気づく能力はあなた自身がよく知っています。こちらのメッセージもお受け取りください。大丈夫、うまくいくよっていうカードが教えていてくれていますね。怖いこと、どうなるんだろうと思うことがあっても大丈夫、乗り越えていこうって。そしてお選びいただいたこちらのギャングスタブーのカードからメッセージをもらっていきます。自信を表すカードですね。このカードは自分自身に対する信頼と確信を思い出すように促しています。時には自分の力を見失い、不安や迷いに陥ることもありますが、これこそが目を覚ますべき時というサインです。自分が何を成し遂げられるのかをしっかり見つめ直し、その力を信じることが大切です。新しい挑戦や成長を恐れず、心の声に従って一歩踏み出してみてください。自分を信じれば道は開ける。その一歩一歩が未来を輝かせる力となっていくでしょう。この自信を取り戻す、自信を持つっていうメッセージもお受け取りください。今回はお相手の今のあなたに対するお気持ち、ラブ、ハートのカード出てましたね。そして2人の恋の近未来の様子についても見ていきました。ぜひこのお相手の愛情を受け取って未来歩んでいきましょう。カードからの応援メッセージです。お二人の未来がより良いものになっていきますように応援しています。
これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングは以上だったでしょうか。お相手の今のあなたに対するお気持ち、2人の恋の近未来について見ていきました。今回はプチ3択占いでこちらの、真実の愛オラクルカードよりカードを3枚出していきます。直感で左、真ん中、右と選択肢に関係なく直感で今1枚お選びください。今のあなたに必要なメッセージとしてお届けしていきます。ガイドブックを使って今回見ていきます。お相手とどのように接していったらいいのかというメッセージでお受け取りいただいてもいいですし、今の自分に必要なメッセージとしてお受け取りいただいても構いません。はい、ではこちらからお好きなもの、左、真ん中、右と1枚お選びください。はい、ではお選びいただいたでしょうか。今回左から順に見ていきます。左をお選びいただいた方です。どんな感情も愛おしいというカードですね。こちらから、ガイドブックから見ていきましょう。どんな感情も愛おしい。あなたは自分の感情を無視していませんか？心が苦しい時、思考が止まらない時、感情を抑えすぎているというサインです。理性的であることがいいことだと感情を押し殺して感じないようにしていませんか？それではあなたがかわいそうです。感情を抑えてしまうと喜びも湧かなくなります。好きなことや愛もわからなくなってしまいます。どんな感情も愛おしいものです。怒りや悲しみを受け入れて、自分は自分の気持ちを分かってあげましょう。感情に良い悪いはありません。怖がらずにただ味わってみましょう。なぜなら感情はあなたではなく、あなたを通り抜けていくエネルギーに過ぎないからです。感情は生活に彩りを与えてくれるものです。どんな感情も愛せるようになりましょう。感情はあなたが求めているものを伝えてくれています。アファメーション。私は自分のどんな感情も否定しません。受け入れ愛します。どんな感情も愛おしい。時にはマイナスな感情、そして前向きな感情、両方あるんですが、どちらもそのまま受け入れていきましょう。今感じている感情はあなたが求めているものを伝えてくれるからですというメッセージです。では次、真ん中をお選びいただいた方です。お掃除のカードですね。お掃除もメッセージもらっていきます。お掃除のカード。あなたがいつもいる場所をお掃除しましょう。使っていないものは捨てて、自分の心が喜ぶものを飾りましょう。窓を開けて風や光を入れましょう。あなたのいる場所を整えることで、あなたの心も体も元気になっていきます。増えすぎたものの整理をしましょう。いらないものは捨てていきます。自分の持ち物と向き合うことは、自分自身と向き合うことになります。不要なものを捨てることは自分が欲しいものを知る練習です。本当に欲しいもののためにスペースを空けましょう。自分が本当に好きなものに囲まれることで愛のセンサーを磨くことができます。大切にお掃除した場所はあなたに愛を向けてくれるでしょう。場所と良い関係を育てることで心地よい安心を感じられるようになります。アファメーションです。私はいつもいる場所を愛を込めて整えます。安心できるスペースを自分に与えます。はい。新鮮な光、風を取り込んでいきましょう。そして右をお選びいただいた方、寂しさを受け入れるというカードですね。こちらもカードのメッセージもらっていきます。私たちはみんな一人でこの世にやってきて、一人で去っていきます。真実の愛を深めるプロセスは、たとえパートナーがいたとしても、たった一人で突き進むものなのです。だから、時に寂しさが湧いてきたとしてもごまかさないでください。もし何をやっても心の中にぽっかり開いた穴があるとしたら、寂しさを無視しているかもしれません。自分の中の寂しさに寄り添ってあげましょう。寂しさがごまかしていると本当の愛には出会えません。
愛に出会うためには寂しさを受け入れ、あなたがそれを愛することが大切です。あなたが自分の中の寂しさを愛せるようになった時、同じように寂しさを超えた友やパートナーに出会うでしょう。その時お互いが依存ではなく自立した関係性を育てることができるのです。宇宙でたった一人ぼっちと感じる時も、あなたの周りにはいろんな命があります。愛はいつもここにあります。アファメーションです。私は寂しさを愛します。寂しさを包み込む愛を育みます。というふうに孤独を受け入れ愛していきましょうっていうことですね。孤独は決してマイナスな面ばかりではないよっていうことを表しているカードです。今回それぞれメッセージが異なってきたので、ぜひねそれぞれお受け取りいただけたらなと思います。今回はプチ3択占いでトゥルーラブオラクルカードよりメッセージをいただいていきました。これからもリーディング動画を投稿していきます。皆様のコメントや高評価が大変動画制作のモチベーションになっていますので、これからもどうぞよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。